ポンタ、掃除終わった？はい、終わりました。うん。そしたら、あれさ、はい、番線どっかねえかな？バス線。ちょっと探してみてくんね？調べてみてもいいですか？何を調べんの？近くのバッティングセンター。バス線じゃないよ。番線ね。番線。なんで今からお前とバッティングセンター行くんだよ。おかしいでしょ。僕野球部だったんで。聞いてねえよ。番線わかる？わかんないです。わかんねえか。あれ、ラチェットは？ラケット。ラチェットだよ。今からお前と卓球でもすんのか？いや、僕野球部だったんで。さっき聞いたわ。野球部でも卓球ぐらいするだろ。児童館で初めて卓球しましたね。知らねえよ。お前の卓球の初体験知らねえわ。すいません。もういいよ。とりあえず掃除でもしといてくれ。わかりました。ポンタ。ゴンタです。うせえ。